今天我要带慧春去尝一下潮汕的手打牛肉丸，非常非常好吃，是我自己非常非常喜欢吃的。じゃあ行ってみようぜ。食べてみよう。食べてみよう。釣りますごいでしょ？现切的牛肉。めっちゃ新鮮やじゃん。奶奶来了。奶奶来了。这里怎么点餐？扫码点餐。牛肉は对，これが人気なんや。点3份，对。ちなみに岩豆腐ありますか？没有。すごいなんかいつものスープと全然違うね。初めて辛くない鍋。对，广东省的话都是比较清淡的。好香啊！こんないっぱいお肉あるんや。手打牛肉丸，3、2、1，倒进去吧。哇，就这么吃是最嫩的。或者给，尝一下。全部俺の好きな牛肉やで。いただきます。怎么样？好的，柔らか牛肉感。弾力非常大。好过。汁すごいね。めっちゃあるわ。这是牛果条，食べたことないですよ。食べたことないですね。体に優しい味してる。很清淡，很鲜美。朝ごはんにめっちゃ合ってるから。对，这个也好吃。这竹粉怎么分的？食べたことないですよ。食べたことないね。牛肉丸と似てる。味違うだけ。干豆腐没有，有腐竹、炸腐竹。このまま食べる。椒入れる。OK。这个看着就很好吃。美味しいわ。美味しいけど岩豆腐の方が好きです。光盘行动。哦，真棒。ごちそうさま。